超特急、たかし、スノーマンの渡辺翔太さんをめちゃくちゃ尊敬しています。僕の肌は、眉から下は乾燥しておでこは油っぽい混合タイプ。基本のケアは保湿重視ですが、おでこは乳液&それ以外はクリームと、場所によってアイテムを変えています。仕事柄メイクをすることもあるけれど、何を塗るにも土台が大事。素肌が整っていればベースメイクが最低限で済むし肌の負担も減らせるので、トラブルのない肌を目指してお手入れを頑張ってます。毛穴レスなその美肌は、丁寧なケアの賜物。とはいえ、自身の中では年齢による変化も感じているそう。10代の頃は肌荒れしてもすぐに治ったのに、20歳を超えてからは荒れると治りにくくなってきて。自分が混合肌だと気づいたのもその頃。スキンケアや体のメンテナンスといった一つ一つの行動の重要性が身に染みて、より気を使うようになりました。最近は定番ケアに加え、シートマスクやドロパックも導入。自らの肌に合うコスメを探して試行錯誤中だというたかしさんが、美容で参考にしている人は、スノーマンの渡辺翔太さんはすごく美容に詳しいし、説得力もあってめちゃくちゃ尊敬しています。実は、うちのグループも美容好きが多いんですよ。シュウ君もその一人で、メイクや香りへのこだわりや美意識が高いのでいろいろと教えてもらったりしています。ええ、最近、インナーケアの大切さに目覚めました。これはデトックス効果がある上に疲労回復にもつながると聞き、寝る前に水と一緒に飲んでいます。日が純国産クエン酸 150g 円1677。B、天然マイクロニードルが入っている美容液。僕の肌にはすごく合うみたいで、揺らいだ時にも。VT リードルショット 150ml 円3520。C、長年愛用している化粧水。惜しみなくパシャパシャつけています。無印良品敏感肌用化粧水さっぱり 300ml 円790。